よいしょ。こんにちは、ショーマンミュージックラボです、楽器のセルフプロデュース、セルフインポート、セルフ販売を、まあそんな本業じゃないんですけど、みんなで楽しくやろうと思ってます。ですね、今日持ってきたのはこれ、カホンなんですけど、このプリント柄でね、これ 3D プリントなんですよ。で、非常に他の木目とか、ガチのマイネルさんとかそういうのと違って、ちょっと遊び心あふれたカホンで、で、音もね、普通なんで、結構楽しめるかなと思います。メルカリとかで販売してますんで、よろしくお願いします。で、ちょっとじゃあデモかなんかをやってみようかなと思ってるんですけど、何にしようかなということでですね、だいたいこういうのを買われる人は若い人もいらっしゃるんですけど、僕はもうおじさんなもんですから、ちょっと昔のおじさんの歌でもいっちゃおうかなという感じで、で、あんまりフルでやったらね、ちょっとしんどいですから、適当に流してやりたいと思います。ちょっと待ってください。はい。段取り悪くてすみません。これ、2、30年前友坂理恵っていたじゃないですか、アイドルの。今はアイドルじゃないですけど、で、その方の出してた歌がね、結構いいんですよ。エスカレーションって言います。手で叩くとね、こんな感じで、バンバンバンと、いいのはね、これ例えば普通のおっさんがね、こうやって叩けるようになるとですね、え、あのおっさんこんなんできるのみたいなんとか、あと娘に感動される、だから若い女の子にひょっとしたらモテるかもしれない、可能性としてはあんまり高くないですけど、ということでひょっとしたらセカンドラブがあるかもしれませんから、もしよろしければ。で、もう一つが同じタイプなんですけど、色がちゃうだけと。で、これね、ちょっとこうサイケな柄で、昔のちょっとサイケっぽいんですけど、もうこれ音同じです。で、じゃあこれを例えばね、
ジャズなんかのこうワイヤーブラシで、これはちょっとすいません、京都三条河原町で買った鍋洗いなんですけど、まあ、こんな感じでできるので、ちょっとこんな感じで何か演奏できるかなと思ってちょっと探してみますね。何がある、よいしょ、すぐ出てこいよと、あれ出てこないな、ちょっと待ってくださいって言ってるうちに出てきますから。あった、よし、じゃあこれにしよう。ご家庭でもいろいろお楽しみいただけると思いますので、もしよろしかったらよろしくお願いします。